今回演奏いたしましたのはこちらのマスフィスケン、ビーチュラーですね、しかもですねこちら金属のリガチャーの時代のビーチュラーです。そしてですね、ちょっとこう削り方がですね少しハンドメイドっぽい、ものなので多分、なかなか古い時代のヴィンテージ品の、メタルなんじゃないかなと思います。そしてですねこちら特徴になっているのが見えますかね。なんと実は中に段差があるんですね。ビーチュラーって、まあ、ロールオーバーだと思ってたんですが、まあ、どうやらこれは特別オーダーなのか何なのか少しこのようにですね段差がついております。吹いた感じですけどもね、やはりまあ、メタルっぽい、少しこう線の細さと、あとはまあ、ちょっとバリバリった感じがですね非常にフュージョンとかスムースジャズとかですね、まあ、そういったものに合うんじゃないかなと。で、コントロールもかなりしやすいマウスピースですね。フラジオから、サブトーンぐらいまできっちり出ますね。はい。アルトサックスはもうビーチュラーといえば、デイブ・コズとか、マリエンサルとかですね、かなりの、プロの方がたくさん吹いてるんですが、実はあまりテナーサックスっていうのはですね、聞かなかったので、まあ、今回ちょっと購入して、調べてみることにしました。いかがでしたでしょうか。いつもご視聴いただきありがとうございます。マサでした。